1400mから降下しておりますが、酸素マスク等の装着により最高約1万メートルの高高度からの降下が可能です。なお、高度1万メートルから降下した場合、最大約 25km、当習志野演習場から東京駅までの距離を滑空する性能を有しています。大丈夫、全然風、性能がすごいんだよ。こっちの方がいっぱいいるよ。現在上空で実施中の操縦要領は、左右に取り付けられている操縦桿を引き下げることにより、落下山の前進力、沈下速度の調